幼児にやらせるっていうのはさ、なんか簡単な言葉を質問されて答えられるみたいな練習するんだろうと思うんだよね。で、俺ね、やっぱりね、ちょっとやってほしいことがあるんだよね。そこ欠けてると思うわけ、英語教育に。なんすか？そのことを申し上げることでお答えにしていいかしら。はい、お願いします。いいかな。日本語ってさ、一音一音に母音がつく言語なんだよね。そ、ら、おとあがついてるわけよ。えこれ全部、だから、カタカナな一音一音読みが可能っていうのは日本語が全部一音一音母音がついてる言語だからなんだよね。それたちは当たり前のように日本語をそうやって使ってるわけよ。あるいはカタカナ音読やって一音一音切ってやるのをより強くやるようになると日本語の了解能力が高くなるわけよね。だけどもね、英語はね、子音で終わることの方が多い言語なんだよ。俺たちはタッチとか言うよ。タッチだよ。発音語は。キャッチだってそうだよ。キャッチなんて言わないよ。キャッチだよ。子音で終わるんだよね。おおよそ子音で終わることが多いんだよ。だけど日本語発音するときね、いちいち母音つけちゃうんだよ。それやるとき。タッチってやっちゃうんだよ、日本人は。タッチってやんないんだよ。だからそのことの注意、すなわち英語の母音の口の仕方をはっきりしたやり方と、子音で終わるっていうこと、英語の子音が大切だよっていうことをちゃんと教えてくれる英語教育がいいと思う。以上。